ラケットインプレッションです。ご協力いただくのがはい、クレールの村松です。よろしくお願いします。はい、ウィルソン三島です。よろしくお願いします。はい、お願いします。ラケットインプレッションということで、はい、シリーズはウルトラのシリーズ。そうですね、もうすでに、100と103に関してはインプレッションしていただいてるんですが、今日は別の2本をお持ちしています。はい、面の大きいシリーズの2本になるんですが、まずあのこちらの、ラケットがウルトラの108といいまして、まあ、非常にあの軽量で面の大きくなっているラケットで、まあ、どなたでも扱いやすいラケットになっているかなというところになります。108そうですね、100、103その1つ上のラケットになります。そしてもう一本が、こちらはウルトラ XP という名前なんですが、エキストラパワーという意味のラケットになります。なのでウルトラ3兄弟がいて、その上にウルトラの母がいるというふうに思っていただければなと思うんですが、まあ、全てのボールをしっかり受け止めてしっかり返すことのできるラケットというところで、特徴といたしましては、まず素材がですね、ウルトラハイパフォーマンスカーボンファイバーというのを使っています。はい、なので今まではまあバーンもそうでしたけども、ハイパフォーマンスカーボンファイバーっていうのを使ってたんですが、さらにその変形性技術が高いということは、ね、しっかりと剛性が高くなっているというのが一つのポイント、はい、そして二つ目が、まあ、見ていただいてもそうなんです、ここが逆にくの字というんですかね、下にこう矢印のようになっている。はい、まあ、こうすることによってメインストリングスがより長く使うことができますので、メインストリングスというのはボールを飛ばすということを司っていますので、よりパワーが出ると、プラススイートエリアも非常に広くなるというラケットになっていますので、本当に昔ながらのウィルソンの厚ラケというかですね、どんなボールでもしっかり受け止めて返してあげるウルトラのハンガーの存在と思っていただければなと思います。まあ、ハイパワー用にはそうですね、はい、108のは意外と普通の形状というか、そうですね、108はもうオールラウンドな、ラウンドフレームになってまして、非常に扱いやすいというところが、ウルトラの中でも初心者向け、または力のない方と軽量なモデルが好きという方向けのラケットになります。同じウルトラシリーズでこの大きさの違いよりもちょっと構造の違いが、そうですね、はい、フレームの形状がもう内側がこうたーっと平らになって、外側がちょっとこう、なんていうんですか、ラウンドチック、台形チックな、台形、そうですね、まあ、要は多角形によるやっぱ変形制御力っていうのが上がってくるので、うん、そういう意味ではウルトラハイパフォーマンスカーボンファイバーもそうなんですが、この形状がやはり、面の剛性を高くする、そうするとスイートエリアが広がりパワーも上がるということになっています。 110S って書いてある。そうですね、 S パターンになってます。ただこの場合の S はですね、スピンの S というよりはソフトの S というふうに捉えていただいた方がいいんじゃないかなっていうぐらい、そのストリングスがしっかりたわんで、回転をかけて相手コートに収めるというようなところになってくるかなと思います。S ラケ、S ラケっていうとスピンの S って言ってましたけど、ちょっと違う S が出てくるんですね。そうですね、まあ、もちろんその、スピンかけるための S ではあるんですけども、まあ、効果的にやはりこの層の方から考えると、スピンということよりも柔らかさの方をまず体感されるんじゃないかなと思います。なんかすごいこう剛性が高い、剛性が高い、打った時にこう硬いんじゃないかなと思って打ったんですけど、すっごい柔らかいんです。柔らかいんだ。打ち味はすごい柔らかいです。弾く、飛ぶっていう要素はすごい体感できるんですけど、そうするとやっぱラケットってこう硬くなるっていうイメージ、カンって高い打球にすごいこう手に、あまり表現良くないけど響くような感じが残るのかと思ったんですけど、響くような感じはなく打球感はマイルドなのに、マイルドなのにすごいよくと、うん、で、使う人を選ぶっていう意味でお話すると、厚い握りでグリってスピンをかけて使うのではなくて、こうちょっとこう薄めの握りでこう前に押すような、後ろはコンパクトにして前にちょっと振り出すような感じの乗せて運ぶがまさにすごい、本当乗せて運べるラケットですよ。さっきお話したこの S ラケの S はこれはソフトというふうな表現もできるかなっていうお話をしたんですけど、まさにソフトな感じが体感できる一本ですね。なんかこう簡単なラケットっていう雰囲気ではないんですけど、実際に使ってみると非常に簡単っていう表現ではなくて、非常にラケットのパワーで楽に打てるラケットっていう表現だといいかなと思いますね。
多分今言っていただいたパワーというのはフレームでしっかり、はい、反映できていると思うんですね。で柔らかいフィーリングでやっぱりこれだけ縦糸が長いのでたわむ量も増えますからソフトなフィーリングになるっていうこの組み合わせが今言っていただいた感想になるのかなというところと、はい、あとは言ってもやっぱり厚らげなのでぐりぐり大きくこうスイングされる方というよりはコンパクトで割とスイング速度も遅い方のサポートをするためのラケットというふうに捉えていただければなと思います。実際自分いつもバーンの90-50を今使わせてもらってますけど、やっぱりどっちかっていうとグリグリこう回転をかけてこう、落としていくようないつもプレースタイルなんですが、あと20年10年した時にこうラケットがちょっと触れなくなってきたなっていう時なんかにはもうこういう1本じゃなきゃいけないのかなっていうすごい印象はあります。ただもちろん合わせるのはもちろん、まあ、最初から見た感じで打ちやすそうだなって感じはしたんですけど、回転がこうかけようと思った時にスパーって抜けちゃうかなと思ったんですけど、そんなこともないので、はい、なのでさっきフッキーさんの110S のとかに比べるとまだこっちのフォーラケットの方が競技者向け、ちょっとは競技者向けなのかなと思うので、まあ、女性のちょっとプレイヤーの方なんかにも使えるんではないかなっていう一本かなと思って、非常に僕正直な話こういうラケット自分的にはあんまり好きじゃないんですけど非常にでもこういうのもやっぱりありなんだなっていうのが非常に感じられる一本かな。でボレーの方はもうしっかりまあ厚い当たりであったりその回転をかけたりとかっていうのは、まあ、もちろん面が大きいのもありますので、もちろん操作性もかけてるかなと思いますし、まあ、狙ったところにもピンポイントで行ってくれる感じもありますから、まあ、非常に操作しやすいです。なのでどなたにでも使っていただけるラケットかなと思いますし、過去のウィルソンのラインナップからいくとジュースに一番近いのはこのラケットかもしれないですね。ある程度飛びますしラウンドフレームで柔らかい打球感と、まあ、いろんなことができるっていうところでは本当に幅広く使っていただけるかなとは思いますね。はい、ラケットの恩恵って大きいんだなっていうのは非常によく体感するのかなと思いますが、ラマツコーチの音を借りるわけじゃないですけど本当にこう自分が力を出さなくても楽にちゃんと100の力を出し切れるようなラケットなイメージですね。ずるいですね。あれ、いやそんなことないですもん。ちゃんとラケットの、ね、恩恵があってこその、ね、力なので、すごいこう自分が一生懸命頑張って振るっていうよりは、こうラケットのこういうパワーとあとこう、まあ、ちょっとバランスも重い感じになってますよね。そうですね。はい。その分のこう重さをこ う, うまく使ってあげると本当に簡単に速いサーブがポンと打てたりとか、あとはラケットのヘッドスピードも勝手に出るので回転系のサーブもすごいかかりやすいですし、特に良かったなと思ったのは回転系のサーブがこう非常によく乗ってくれて引っかかってくれて切れるようなサーブが打てるっていうのは非常にこのラケットのメリット大きいなと感じましたね。ダブルホールドの確率も減るんじゃないかなとは思います、ね、そうですね。実践的に回転がかかるのであれば、はい、まあ、振れば振るほどコートの中に収まってくれるっていう感覚になってくるので、はい、いざこうポイントがかかった時なんかもしっかり振ればいい、うん、しかもラケットに任せて振ればいいっていうところがまたいいのかなと思います。はい、そうですね。はい、そうですね。僕もこの108サーブ今打ちましたけど、まあ、ちょっと一生懸命打つよりは、まあ、軽めに自分が頑張るんじゃなくてこうラケットに頑張ってもらうようにねこう振ってもらうと、非常にこう良さが出るかな。そうです、はい、いい意味でですかね、手抜きして、はい、やっぱり抜けるとかやっぱり何事も抜いた方がいいかなと思う、はい、なのでそこは抜いていただいて、あとはその回転もしっかりかかってくれるので、まあ、振った分だけ落ちてくれたりとかうまく回転量も調節できるかなと思いますので、まあ、先ほどダブルフォルトが少なくなってこれも同じようなことが言えるのかなと思いますので、まあ、本当に一番は本当に、まあ、あまり頑張りすぎなくてもいいかなと、あとはラケットがちょっと補ってくれるちょっといい表現にしましたけど感じがしますので、ぜひ、ね、そうですね、もう至ってシンプルなラケットだと思います。はい、フォローではないんですけどうまく言うとお二方にとってはこのラケットはトゥーマッチサポートだったと思うんですよね。そうです、サポート性が強すぎる、これがやはり力のない方とかやっぱり動きをなんとかラケットでカバーしたいとか飛びをカバーしたい方にとってみるとこのサポート力というのがうまく自分の力と合算すると100になるということだと思うので、そういう意味 の手を抜いてということだったんじゃないかなと思いますので、それだけパワーサポートがあると、アシストがあるというところ
ところでご理解いただけます。バンバン男性で振り切れる人が使ったらそれはそうですね、ラケットのオーバーパワー 120%、50% までいっちゃうぐらいのラケットなので、はいはい、まあ、その今おっしゃってみたいに、はい、こう女性を中心にっていう風な表現になっちゃうと思うんですけど、はい、男性でもこうやっぱりこう、ね、自分でガンガン打っていくっていう相手のボールを使ってこう返していきたいっていう方なんかだと、はい、こう小さな力で十分に100を出せるの で、しかも僕の使った 110SXP のタイプの方はもう本当に簡単に回転もかかれ、うん、でしかも打った感じも柔らかいっていうと、本当にこう掴んで放るような感じでこうボールを打てる、ボレーも取って押すように使える、サーブもゆっくり振るだけでしっかりサーブが打てる、それはメリットで非常にやっぱりこうオーバーサイズのラケットっていうのは大きいですけど、その中でも特に個人的には非常にこの XP は非常に良かったです。完成度が高いで、しかもこうある程度スイングしてもこうオーバーしない回転もかかるっていうところもあると思うんですけど、ウルトラハイル、ウルトラハイル、ウルトラハイルですからよろしくお願いしますもう本当に打っても入るし、こう合わせても十分に飛んでくれるし、本当にこうあまり本当火の打ちどころがないようなスペックなのかなと思いますので、はい、ちょっとオーバーサイズ使って今ラケット探してるよっていう方は非常におすすめです。これ発売、こちらが3月になってて、こちらはもう発売になっているんですけども、はい、XP の方だけ3月の中旬ぐらいに発売になっていますので、もうしばらくお待ちだとになりますけれども、ぜひご予約を、はい、よろしくお願いします。ありがとうございました。